か。どうせ怪物だ。モグラの化け物かもな。巨大モグラか。きっと可愛いぞ。おそらく最深部が近い。油断するな。こちらで映像をモニターしています。地下に何があるのか、それが分かればこの任務は成功です。恐ろしい兵器じゃないことを言おうってね。絶対にお宝だ。見つからないように隠してる。俺がいただけ。タンスだぞ。してること。奴らが隠していたのはこの地形。どういうことなんだ。暗闇に何かいるぞ。でかい。なんだあれは。未確認生物を発見。大きい海生物クラスだ。もっと映像を接近してください。危険すぎる。地底で暴れられたら何が起こるかわからない。距離を取って警戒しろ。作戦終了だ。よくやってくれた。